お疲れ様です、宇都宮です。突然ですがこの動画の画質どう思いますか？悪くないですかね。でなかなかひどい画質の動画だと思うんですよ。でなぜこうなってしまったかと言いますと、一番大きな理由がこの部屋自体の暗さなんですよ。でこの部屋かなり暗くて、日中でもあんまり光入んないんですよ。ちっちゃい照明が2個ついてるだけなんで、夜特に暗いんですよね。で今ブラインドも全部閉めてるんで夜と同じような状況なんですけど、かなり暗いんですよ。普通に生活するだけならギリギリ許容範囲の明るさなんですけど、なんかね作業をしたりとか、あとはこう撮影に関してめちゃくちゃ暗くて、その暗さに結構困ってたんですね。部屋が暗くて一番困るのが、私の場合動画撮影した際に発生するノイズなんですよ。なんか拡大してみますか。じゃあ弾いてみた動画撮りましたってなって、ちょっとなんかこの辺じゃ拡大してみますね。わかりますか、このなんかチカチカしてるノイズ。でもこれ高感度ノイズってやつなんですけど、部屋が暗いので、今撮ってるこのミラーレス一眼でカメラ側で画像が明るくなるように補正かけてるんですよ。ISO 感度ってやつですね。でそのこの部屋自体がかなり暗いんで、撮影する、今映ってるこの動画を少しでも明るく補正する代わりに画質がどんどん落ちますよっていう、そういう働きが今このカメラで現象起こってます。でちなみに現在この今撮影してるカメラの設定なんですけど、レンズが標準ズームレンズですね、普通の F4.5 で、 ISO 感度が今これ5000になってます。 ISO 感度5000でこの明るさってことですね。ちなみに ISO 感度は1000を超えたらかなり画質悪くなるって言われてるんで、今この方が5000なので相当悪いってことが想像いただけると思うんですよ。本当にね、画質悪いんですよね。で私使ってる EOS KIS-M2 っていう、キヤノンのミラーレス一眼なんですけど、本体もレンズも一応エントリークラスって言われてる、それでも高いんですけどね、私にとっては高いカメラだったんですけど、やっぱりエントリークラスって言われてるんですよ。で動画専用でもないので、特に動画のノイズ結構ひどいと思うんですよね。暗い場合ですね。で高級なカメラとか、なんか動画専用とか、そういったカメラとかレンズなら暗くてもかなり高画質に撮影できたりもするんですけど、で、最初はやっぱり、どうせ YouTube 続けるならいいカメラ欲しいなとか、でも最悪カメラ買えなくてもレンズだけでもちょっといいの買いたいなってずっと思ってたんですけど、高いんですよカメラって。ギター買うのは躊躇しないんですけど、カメラにお金かけるのちょっとこう抵抗があるんで、なんとかカメラレンズ購入する以外の方法でこう動画のノイズ減らしたいなと思ったんですけど、そこでやっぱり照明ですね。まずは補助照明が何か、少しでも部屋が明るくなればノイズ減るかなと思って、まずは補助照明を導入しようと思いました。でそれがこのリングライトをまず買いました。 Amazon で安いやつ、よくある普通のリングライトです。こんな感じの、普通のですね。ちょっとつけてみます。眩しいんで斜めにしますけどね。こんな感じ、ちょっと明るそうに見えるかと思うんですけど、これはすごい近い距離で多分照らしたら明るいと思うんですよ。だけど、本当に気休めくらいにしかならなかったですね。こんなのがありました。でいろいろ調べたりね、 SNS で情報収集してみると、やっぱり綺麗な動画、パッと見てあ綺麗だなって思うような動画作ってる人って、やっぱり照明にこだわってる方ってすごく多いんですよ。あとは先日試し引きの撮影現場にお邪魔した際にね、すごく大きな照明使ってらしたので、あとは旧 Twitter の X でもやっぱり綺麗な動画撮影してる方がやっぱりカメラより先に照明を導入した方がいいっていう話をしてる方もいらっしゃったので、思い切って今回ちゃんとした照明を導入することにしました。それがこちらです。これ、こんな感じの照明ですね。でこれゴドックスっていう会社の SL シリーズってやつの 60W のビデオライトです。こんなの買ってみました。一生自分には縁がないものと思ってたんですけど。開封していきますね。SL シリーズビデオライトってやつですね。なんか色々ついてます。多分ライトの色を変える何かしらのパーツがついてまして、で電源ケーブル、でかい、でかっ、照明本体が思ったよりでかい。それとなんかよくわかんない反射板みたいなやつですね。リフレクター的な感じの、ものが入ってました。色変えるシートみたいなのが5種類入ってました。結構入ってるんですね。で本体でかいです。これが本体ですね。ゴドックス SL60W、 60W のライトですね。プロっぽくないですかこれ。やばいっすねこれは。ちょっと、でも 60W っていうタイプなんですけど、部屋が狭ければ全然これで十分、多分相当明るいと思うんですけど、こんな感じなんで、60W しましたね。でこれがカバーらしいんで、このカバーを外しまして、おお、これがライトの本体 LED ですね。
こんな感じのかなり大きめの LED がついてますね。じゃあせっかくなんでリフレクターつけますね。はい、こんな感じでつきました。これで、まあ、完成というかライトができました。でここですね、このリフレクターなんですけど、実は今回私は最初にこうじゃなくて、なんかよく見たことあると思うんですけど、こういう白い感じのこういうなんか見たことないですかね、ランタン型のソフトボックスっていうのがあって、まあ、出たライトがそこを経由するんでかなり柔らかく光が拡散するっていう、そのランタン型のソフトボックスも使用したかったんですけど、ギター系の YouTube でも有名な溝下さんから、まあ、これをこのまま部屋に反射させるだけでも十分っていうありがたいお言葉いただけましたので、今回試しにね、ソフトボックスの前にもうこれ単体としてどこまで明るくなるかっていうのを試していこうと思います。これがどのくらい光かちょっと見てみますかね。でこれ単体なので今回 Amazon でスタンドも買いました。はい、これが Amazon で買ったスタンドですね。あ、ちゃんとしてます。はい、バッチリ固定ができました。はい、かっこいいですね。こんな感じになりました。で電源ですね、電源が、はい、かなり長めのしっかりしたケーブルがついてます。あ、でこれついてたプラグがアース付きの3ピンのプラグだったんでご注意ください、これ買う人は。はい、電源つなげました。じゃあちょっと明かりつけてみようと思うんですけど、どうしよう、めっちゃ明るかったら。オンオフスイッチがあるんでこのスイッチを押してみます。おおお、ちょっと時間差でつくんですね。これでどうなんだ、まあ、すでにめっちゃ明るいんですけど、輝度の調整、本体つまみで輝度が変わると。今これ 10% なんですよ、 10% しか力使ってないんですけど、めちゃくちゃ明るいですねこれ。つまみ回しまくってみます。うわ明るい、うわすごっ、 100% の明るさ、日中みたいになってますここだけわーすごいですねこれ。はい、かなり明るいです。あとはこのディスプレイに温度表示もあるんですね。おーすごいのこれ、つけますよまた。はい、 10% ですからね、すごいなこれ。 100% ですね、わかりますかこれ、すげえ明るいですよこれ。で色が真っ白なので、まあ、フィルターがついたわけですね、かぶせるだけなのかな。こんな例えば白ですね、まあ、これをかぶせればちょっと光が柔らかくなると、そんな感じの効果があるわけですね。まあ、今回それつけずに直接の光ですね、これを使って検証していこうと思います。が消しますね、オクラ。じゃあ今回は天井の照明とこのリングライトとこちらの今回購入したライト、それぞれで、まあ、ISO 感度とあとは画質がどれだけ変わるかっていうのを検証していこうと思います。はい、じゃあまずは天井照明のみですね。今天井照明のみで照らしてます。で今 ISO 感度確認してみましたら6400になってました。相当画質悪いってことですね、まあ、こんな画質です。まあ、ちょっと拡大もしてみますかこの辺とか。はい、こんな感じですね。まあ、かなり画質悪いんじゃないでしょうか。まあ、これが通常普段私がもし夜に動画を撮る場合こんな感じの環境で撮ってます。で次はリングライトやってみますかね。はい、リングライト用意しました。じゃあこれをこの辺で照らす場合ですね、右斜め前からじゃあ照らしてみます。でこのリングライトで使える明るさの一番明るいモード使ってみますね。はい、こんな感じ、この辺ですね、この右斜め前から直接自分を今照らしてます。ギターを持つと、まあ、こんな感じになります。これがリングライトの一番明るい状態で照らした場合ですね。でこの状態なんですけど、これで今 ISO 感度が2500でした。 ISO 感度2500でこんな感じですね。で画質は今全体だとこんな感じで、じゃあまた同じようにこの辺アップしてみますか。この辺アップするとこのくらいの粗さになります。これが天井照明プラス追加で補助照明としてリングライトで照らすとこんな感じの明るさになります。明るさというか、まあ画質の粗さですね、こんな感じの画質になりました。はい、じゃあ最後ですね、最後こちらのゴドックスの 60W のライトを、まあ、天井に反射させるのが面白いって話だったんで、これをまずスイッチオンにして何パーでいくかな、せっかくなんじゃ 100% でいってますか。 100% の明るさにしてこの辺とかに置いて、この辺で、まあ、試しに天井に今当ててみています。試しにこんな感じでどうなのかっていうんでちょっとやってみますかね。はい、今天井にこれ当ててますライト。はい、この状態なんですけどどうですかね画質は。これが今 ISO 感度1600でした。で画質がこんな感じで、まあ、この辺アップしてみますか。どうですか、まあ、全然直接光当ててない、天井に当ててるだけなんですけど、日中と同じくらい、この部屋日中結構
急がんの線ちょっと出せるんで、完全に締め切った部屋でも日中と同じような明るさが今天井に当ててるだけなのに、ここで今作れてます。すごいですね。ちょっとまあ画質今見てないですけど、多分画質相当いいんじゃないですかこれで。じゃあもう一個やってみますか。天井反射じゃなくて、まあ、ちょっと眩しいかもしれないですけど、直接当ててみますか。部屋の遠くから、部屋の端っこからこっち照らしてみますね。はい、じゃあこれを照らしてみます。眩しい。はい、これが直接照らしたものです。ちょっと目線が眩しいんで多分これ普通に使えないんですけど、この状態で ISO 感度が640ですね。もう日中の屋外と同じくらいの明るさですね。これ付け方変えたらこれでも十分なのかな。まあ多分こう光が当たっちゃうんで直接なんで反射とかもあるんですけど、まあ、こういう時のためにソフトボックスがあるんでしょうね。だここまで来ればもう日中と何ら変わらない、そんな状況で動画撮影が深夜でもこんな暗い屋内でもできるんですよ。いやライトすごいですね。これどうですか、画質拡大してみますか。かなり綺麗なんじゃないですかね。少なくとも私は今すごい明るくてびっくりしてます。正直この ISO 感度上どこまで差があるか分かんなかったんですけど、まあ、これだけ差があればかなりいいんじゃないですかね。かなりいいんじゃないですかっていうか、もうちょっと満足です。映像のノイズってかなりストレスなんですよ。本当に編集しながら地味なストレス で、さらに YouTube に公開した後とか見てみるとものすごいさらに劣化してるんで、すごいへこんでたんですけど、これだけ明るければね、かなりノイズも減らせて、まあ、もうちょっといろいろ工夫すればもうかなり綺麗な動画撮れるんじゃないかと思ってます。まあ、これで本当に時間選ばず深夜でも子供たちが寝静まった後でも動画撮影集中してできるそうなので、いろいろとはかどるかなと思いました。はい、こんな感じで今回は照明によって画質がどんな感じで変わるのかっていう動画でした。ご視聴ありがとうございました。